私今日実はね嫁の父親が昨日亡くなったんですね。で亡くなってそれで何かお参りしに行ったんですけども、やっぱりその似てるその姿を見ててですね、だからああ大丈夫、結局彼ら今どこへ行っているかそれは分かりませんけれども、大丈夫、ああいう気持ちにせえ なっていくっていうことは人間の消毒を逃げるではなりませんけど、ただ抑えられるか抑えられないかというだけなんですよ、うんうん、だからこういう会社にいても一緒ですね。結局人のことは横見える、人は悪見えるね、で自分はいいいいもんねそういう生活をね結局してるんですね、うん、ですからまあおそらくこの戦争はね我々の目の面倒な相手の間というか消えても一緒だ、もう要するにもう何百年も前、要するに600年前の連女商人、死んだ商人の600年前も常に邪悪の男なんて蛇でやっていうことを言われてるんですから、でそういうことを知りながらそれを覚えながらやっぱりあいつは無理じゃん、こいつは無理じゃんってこういうの俺がこれシャバなんですね。でそれをただ表へ出すか出さんかだけじゃないですか。ああ私そう思うんですね。川上さん、もう一つ質問したいんですけどね、うんうん、川上さんも含めて日本の青年男子が、はい、今からまあ70年前、はい、赤髪一枚で招集され、はい、そして国のあるいは戦争指導者の思い次第で中国に行き、満州に行き、ビルマに行き、太平洋に行き、で何百万の方が亡くなってくると。さてその川上さんが実際にそのシンクを舐めたこのイドレというところ、マノコワリイドレ、ここははっきり言って戦後今日まで一度も政府による遺骨調査、うん、はい、遺骨収集がなされてないところなんです、はい、その他の地域は一応それなりに出かけて、例えば東部ニューギニアなんかは日本遺族会を含め何百というそのチームが行って調べて、まあ慰霊し、遺骨も回収できるものは持ってきて千鳥ヶ淵に収めると。ところがこのまさに川上さんがおられたそのベラウ地区、あるいはベラウ湾、あるいはイドレ地区は、はい、今日まで一度もされてない。ない。つまり、うん、あそこで亡くなった1万のその若い青年は一度もこの日本から探しに来てもらえない。はい、線香も上げてもらえない。はい、あの戦友たちの気持ちになったらこの現状どう思うでしょう。こんな国ひどすぎないかと思ってるのか、せめて一度くらいは私に来ないんですかって言ってるのか、どういうふうにあの戦友たちは今ニューギニアの地面の下で思ってるでしょう。ちょっと想像して戦友に代わって言ってくれませんか。はい、あのねこれはね私毎年ですね、毎年あの某年お墓参りがございますね。それでその時にね、あのやば我々の先輩を含め後輩ですね、で戦死されたあのお墓をずっとお参りするんですよね。もう私に関係あるない、うちの、ね、家に関係あるなしに、前出してね、そしてお一人ずつ名前を呼んでですね、で私ね、あの遺族に対してですね、まああの何やこれな、伊藤さんはな、これ実は藤井君のリセートっていうところでこの彼らは上飛行からガソリンをまかれて火をつけられたんだよ、いっぺんに申し上がってもたんだ、はぁってね、
まあそう言ってくれる人もあるしさ。だからね、うん、なんやじゃん、うん、あれはまた私ども同年兵の山本清志っていうのは結局あれは、うん、伝要するに普通院でですね、あそこで一緒に出発し、一緒で、まあ一緒ではな同時じゃなかったけど、その時の命令、彼によって編成されて、そして私は裁判を借りる。そしてフィリピンに寄って、そして息抜きをして、あの、日本へ行ったと。しかし、清さんはな、実は俺らと出発する時は一緒だったよって、よく銀座町へ行って、で、彼は途中のマレー諸島に寄ってですね、あそこで息抜きして、そして、まあ、ニューギニアに向かって出発したの。その息抜きして、そのマロあのこの、この、インドネシアですね、あそこを出たところで、やばアメリカの潜水艦にドーンとやられて、もぐずになってしまったんだよっていうことをね、お前らはそういうことを連想して、このお墓に参りをしなあかんよっていうことをね、あの言ってきたつもりです。ですから、だからやっぱりね、これはね、とにかくなかなかね、小さいものが大きい 国にしろ何にしろが怒りを抑えるっていうことはできないんですよ、これもう、だからこのなんていうか、心はジャガーの男なりって言って、ジャガスですね、蛇はジャヤということを常に言われてるんですね。で、あのなんていうか、そういうのあれだから、妄念妄想、常にもう、俺はいいんじゃけど、あいつは悪いんじゃけど、それは他を責める、要するに、いわば自分以外のものを責めていくっていう、あの、心が、これはもう、とにかく、なんていうか、人間は生きていく間は消えないってはっきりとおっしゃるんですね。で、はっきりとおっしゃるからこそ、いわば、あの、妄念妄想を消えるために、妄念妄想を散らすために、いわば、この、いや、南無阿弥陀仏という、いわばお釈迦様の教えをですね、信じて、そんなお釈迦様のような、あれはまた、親鸞聖人のような気持ちにはなれないけど、せめて、一日やってもそれを念じていくっていう、いわば心になっていくっていうことじゃないかと思うんですけどね、もうそれしかないですよ。